こんにちは。ですね、今日は車内からお送りしてるんですけども、というのも、車を買ったんですよ。中古車なんですけど、僕のところに新しく来た車なので新車です。僕いつも軽トラに乗ってるでしょ。トラックはね、すごく便利で使えるやつなんですけども、やっぱりね、軽トラ1台だと何かと不便なんですよ。なんかもう2人乗りだしね。なので、ちょっと買い物とかいろんな足にするのに、この車を買ったんです。これがね、10万キロ以上走ってて、10年以上前の車を10万円で買いました。もうね、ボディにね、傷とかへこみもたくさんあるんですけど、僕がね、なぜこういう車を買ったのかというと、こだわりがないからというとそうではないんですよ。むしろね、僕はね、こういう車が大好きでこだわってるんですよ。こういう、なんていうんですかね、もう限界自動車というか、僕は18歳の時に自動車の免許を取って、で、20歳の時に初めて自分の車を買って、まあ、今まで何台も乗り継いできたんですけども、全部中古車なんですよ。新車って買ったことがなくて。で、まあ、一般的にというか、多くの人は、こう、最新型の現行モデル、新しい車に価値を見出していると思うんですよね。でもね、僕はね、もう昔からそこには心が動かないんですよ。この、なんでこういう限界みたいな中古車、この10年落ちとか、仮想工とか言われる、要はこの商品としての価値とか、流行とか、見栄とか、そういう部分が全部抜け落ちてるけど、まだまだ走るみたいな車が好きなんです。車というか機械ですね。なんか、車に限った話じゃないんですよ、僕は。バイクでも工具でもそういう古いものが好きなんですよね。まあ、自動車って一般的になんか、あの、モーターショーとかでニューモデルとして発表された時が絶頂だと思うんですよね。そこでもうもてはやされる。で、話題になる。でも年月とともにそれはどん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 こう加工していきますよね。で、次の新型が出れば、もう全部話題はそっちに持ってかれて、まだまだ、まだまだ全然頑張れるのに買い替えられてしまう。だから僕、こっちの車に心が動くんですよ。もうなんて言うんですかね。ただの製品ではなく、この時間をくぐり抜けた個体というか、映画のトイストーリーみたいな感じで、子供に新しいおもちゃが買い与えられると、古いおもちゃはポイされちゃうでしょ。なんかそのポイされたおもちゃの方に、そっちがいじらしく見えてしまうっていうと分かってもらえますかね。うん。だから車もそうなんですよ。しかもそういう車って安く買えるじゃないですか。でね、こういう話をすると、同じ価格だったら自分だって新車を選ぶでしょっていうことをね、言ってくる人が必ずいるんですけど、そこはね、論点が全然違うんですよ。だから僕の前に最新型の200万円の新車があったとしたら、僕は別の200万円で買える中古車の方を選ぶんですよ。かといって、旧車が好きとか、そういうことでもないんですよね。僕は旧車が好きということではなく、なんていうんですかね。商品価値が薄れた後も、
黙々と働く機械が好きなんですよね。なんかそのプレミアとか文化財としての古さじゃなくて、もう使い倒される側の古さに惹かれるんです。うん、要はだからもう誰もありがたがってないのにまだ働ける機械が好きなんですよね。僕がメインで使ってる軽トラックが平成10年式なんですよ。だから28年落ちなんですよね。だからね、10年落ちなんてね、僕にとってはもう新車みたいなもんなんですよ。なんか、こういうキーレスエントリーっていうんですかね。このエンジンかけるとき鍵を回すんじゃなくて、プッシュスタートの車も初めてだし、エアバッグもついてるんですよ。だからね、今回のこの車もね、古い車を買ったという感覚はあまりないんですよね。この車を売ってくれたのが友人がやってる車屋さんなんですけどね。その彼曰く、この車を整備して車検を2年つけて10万円で売るよりも鉄くず屋で処分した方が利益が出るって言ってたんですよ。もうそんな話聞いたらもうたまんないですよね。ゾクゾクしますよね。うん。まあそんなわけで、この車もね、鉄くず屋に行く前にしばらくは僕のところで働いてもらおうと思います。うん。今後動画にも出てくるかもしれない。ただあんまりこの車に乗ってるのが僕だってバレると動きづらくなるので、あんまり外側とかは映さないと思います。うん。まあ今日はね、そう前からね、この話はしたかったんですよ。車の、僕がどういう車が好きなのかっていう話。多分ね、この動画にしたことでね、まだ、あれも言いたかった、これも言いたかったっていう話が出てくると思うんで、また車の話はするかもしれません。あとね、そうそう。この車、後ろにランプが乗る、ランプとか銀も乗ることになると思うんですけども、なんかよくね、車の部品屋さんっていうかな、いわゆるオートなんとかみたいな、車の、なんていうの、車周辺のものを売ってるお店あるでしょ。あそこでよくね、この後ろのシートにかぶせるペット用の、なんかね、シートに毛がつかないようにするためのペット用のなんかシートカバーみたいなのが売ってるんですけど、あれってね、大概なんかツルツルした生地なんですよね。僕も昔買ったことがあるんですけど、あれツルツルした生地だと、なんか犬や猫の毛が抜けた毛が車内を舞っちゃって余計なんか車の中が毛だらけになるんですよね。だから僕は後ろにランプを乗せるときは、ブランケットをかぶせているんですよ。むしろそっちの方がブランケットに毛がついてくれるんで、車全体が汚れないっていうか、毛だらけにならないっていうか、多分ね、他、犬飼ってる方で車に乗せる人ってどうしてます？僕はね、そのブランケットとかが、最適解だと思うんですよね。そういうツルツルした生地よりも。うん。まあ何かいいものがありましたら、コメント欄で教えたりしてください。では今日はこの辺で、バイバーイ。